え？どういうこと？死んだ？やー、皆さん、こんにちは、しらです。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。今週はアニメウィーク、にしたいと思います。 で、今日は本当に人生初、ジラ見たことないんだよ。もう何回もね、皆さんに言われてるし とりあえずちょっと見てみたいと思います。鬼滅の刃、初めましてだね。で、ちょっとだけみんなと一緒に、PV、 そう、第1弾の PV をちょっと一緒に見ていきたいと思います。で、どういうね、本当にどのアニメかわからないんだよね。ジェナはね、もともとその来日した時に本当にアニメが好きだから来日したんじゃないんですよ、本当に。普通に日本の文化が好きだから日本に来たんだよね。だからそういうアニメとかは全然音痴だよ。だから皆さんに逆にいろいろ教えてもらってるんだよね。だからまあいろんな人が言うんだけど、日本の文化もアニメだよって言うんだけど、そこじゃなくてどっちかっていうと歴史の方、が好きなんだよね。でも、もちろん日本に来て、いろんなアニメもちろん見てきてるし、ワンピースとかね、のファンになりましたし、なんで、今回もね、皆さんがおすすめしてくれたんで、今からちょっと一緒に見ていきたいと思います。で、概要欄の方に、この PV の、元動画のリンクを貼ってますので、同時で見たかったら、そっちもクリックポチッと押してもらったらいいと思います。これはね、ちょっと、多分、もともとね、アニメの動画引っかかると思うんで、すごい音量が多分聞こえるか聞こえないぐらいの音量だと思うんで、その辺はご了承ください。 ということで、いきます。聞きましょう。何があった？グロッ。何これ？ いた。怖。え？どういうこと？死んだ？ちょっと待って。怖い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 。だいぶグロいんだよね、鬼滅の刃って。どういうこと？いや、すごい面白そうなんだよね、本当になんか気になる。で、あれかな、復讐の
まあ、それが手間になるかな。なんか自分の家族を殺されたからそれの復讐っていうことなんだよね。ただあれがめちゃくちゃ面白かった。最初はすごいシリアスなのに、あの 2番目に出てきた2番目かな、あの金髪の男の子なんかずっと泣いてるやつあれ笑ったわ普通に。どういうことこれ、気になる。そういうなんか笑い取りながらグロいやつ、皆さん、あの多分もうほとんどの皆さんが見たことあるかな。ぜひ書いてってくださいコメント欄に。一応また見てみたいな。なんか確かにこれね、PV っていうか見たら分からんほんまに正直なところ分かんないの話ってなるけど、あの第1話かな、ちょっと見てみたいなと思います。そう、気になるよ、どういうこと。だから自分の何、お姉さんを人間に戻るためってこと、何、幽霊になったのか、どっちかというとそっちが何、鬼になったってこと、気になる。うわー怖いな。なんか最初は行ったとかもうね思ったし、なんかうわー、はい、でもちょっと見ていきたいと思います。ちょっと確かに気になるね、ちょっと気になる。でこれも時代ものというか時代劇みたいな感じなんだよね。あの現代ものではないっていうかね、多分、はい、なんでそれも気になる。なんでまた見ましょう一緒に、はい。どっちの方がいいかな、また書いてってくださいね皆さん、どっちの方が良かったかって、アニメか漫画か。あのジナはね漫画読むのも好きなんだよね。あのでどっちかというと漫画の方がなんかいろいろ書いたりするんだよね、アニメより。まあアニメの方がまあもちろんアニメーションしてるから時間かかるんだよね。でもあの皆さんはどっちから先に入るのか教えてください。先に漫画読んでからアニメ見るのか、それかアニメ見て気になったから漫画読むのか、どっちか、はい、コメントお待ちしております。でまた第1話一緒に見ていきたいと思いますので、またはい、付き合ってください。ということでありがとうございました。とりあえず気になりました、ありがとうございます。ではまた次の動画もアニメなんで、そちらはまた違うアニメなんだよね。これもジナが気になってるアニメなんで、あのまたよかったら見て皆さんの感想も聞きたいんで、はい、ぜひ遊びに来てください。ではまたね、バイバイ。